で動くものとかは一応マグネットでやってくれてるのも、これが30度、今まで50度しかなかったのを30度増やして、細川さんと小野さんと滝さんみんなで連携して別に何でもいいです。物はどこにあるかが大事だから、手書きでいいじゃないですか。その場その場で。特に水陸の情報だから、一日手伝いで、その場のもうちょっとそのマジックから、もうちょっとさ、ちょっと見てやるね。ただ手書きでいいんですけど、手書きだと読めない字を書く子がたまにいました。そこなんですよ。動画入ってる。動画入ってる。素晴らしいですね。全国放送で。